あなたを輝かせる心の目覚まし、天使のモーニングコール講座です。今日は皆様に、この青春詩集愛の後先楽曲シリーズ第5週主なる神を讃える歌というアルバムがあります。このアルバムの中に収められている預言者という楽曲をご紹介したいと思います。この、楽曲を収めたアルバムなんですが、青春詩集愛の後先というのは大川隆法総裁の詩集があります。この詩集がすべて、メロディーをつけて音楽となっているんですね。でその音楽が全5週のアルバムとして、この第5週が完結することになっているんですが、その中の曲として、預言者という曲を聴いてみていただきたいと思います。この預言者というのは非常に深い歌です。私たちも考えるさせられることがたくさんある楽曲でもあります。そして、この詩集も、詩としては非常に長いですね。で楽曲としては約23分ぐらいある超大作でもあるんです。でもこの曲を聴いてるとあっという間にこの曲の中に引き込まれていくこと、皆様感じられているのではないかと思います。ではその曲の一部をお聴きいただきたいと思います。作詞作曲は大川隆法総裁です。ではお聴きください。どうぞ。この楽曲ですが、このアルバムの中に、こういった冊子があります。ジョン・レノンによる原曲預言者解説ということで、大川隆法総裁先生よりこの預言という曲の背景を、ジョン・レノンの霊指導によって解説をしてくださっているわけですね。非常に貴重なものでもあります。これはアルバムの中に収められているものですので、ぜひ多くの皆様にこのアルバムをお求めいただき、こういった解説を深めて、この預言者のまた曲の意味というものもぜひ、また
深めていただければなと思います。でこの中に書かれているんですが、この預言者という詩は、大川隆法総裁が豪馬浄土をされる2年ぐらい前に書かれた詩ではないかというふうに言われております。ですので豪馬浄土をされたのが大川総裁が29歳の、冬でもあったと思われるわけですが、その2年ほど前ですので、26、7歳ぐらいの時であったのかなというふうに思うんですね。この時にこの詩を書かれているわけです。さあではこの預言者という詩の内容はどういう内容なのかということなんですが、その背景を少し説明させていただきます。この26、7歳の時というのは大川総裁がまだ総合商社の会社員としてお仕事をされておられた時でもあります。ただそれよりも前、この詩の中に書かれておりますが、大川総裁が21歳の時に自らの使命を予感した、それが21歳の時であったというふうに書かれているんですね。大学生の時でもありました。自らの使命が予感、なんとなく自分にはこういう使命があるのではないだろうか、神と言われる存在から命じられた、そういう使命を持っているのが自分自身ではないかというふうにうっすらと感じられた時でもあったのかなと思うんです。そしてさらには、しかし神よ、あなたが24歳の私にお命じになったことは預言者となることでした。こういうふうに書かれているんですね。24歳の時に預言者となれという言葉が下ってきた、思いが下ってきたということです。これがいわゆる1981年3月23日、主エルカンタル大川隆法総裁先生が大悟、大いなる悟りを得た瞬間、というふうに言われていることを指しているわけですね。つまり霊天上界からさまざまなメッセージ、霊言が送られ始めたその時が、この24歳の時、そして、あなたには預言者としての使命があるんだというふうに、命じられた、そういう時でもあるというふうに言われているわけなんですね。人生が大きく一変した、変わった、激変した、そういう瞬間が訪れたということです、ね。そして、24歳からさらにその2年後から3年後、この預言者という詩を書かれている時の間を指しているわけですが、これは大川総裁も言われてますけども、多分これ名古屋にお勤めになられている時だと思われるわけですが、この時がもう一番苦しかった、人生において一番苦しい時でもあったというふうに明かされている時に書かれている詩でもあるわけですね。さあその詩の内容なんですが、こういう言葉から始まっています。神の乳房にむしゃぶりついて思い切り乳をすすってみたい。神は私の残した小さなハートを、歯の跡ですね、ハートを、微笑みを持って眺められるに違いない、こういう言葉が入っているんですね。つまり、神と言われる存在を、自らの母親のように例えておられるんですね。そして預言者としての使命のある自分自身がまだまだ小さな赤子のような、幼子のような、そういう状態である、まだまだお母さんの胸に抱かれて甘えたい、そういう存在でもあるんだということなんですね。しかし、神は、そう
はさせてくれていなかったということですね。神を幼子のように私は泣きじゃくっても見たいのです。なぜにあなたの温かい御胸から引き離してこの幼子をこの世に使わしたのですか。神よ、あなたの幼子を、まだ父の恋しい幼子を、なぜ危険と誘惑でいっぱいの北風と砂ぼこりでいっぱいのこの地上に置き去りにされたのですか。神よ、あなたの幼子はまだ一人では生きてゆけないのです。神よ、あなたの幼子は波いる悪魔の頭領たちに打ち勝つまでに大人になってはいないのです。まあ、こういうふうに書かれているんですね。この時点では当然幸福の科学という組織もありませんし、信者もまだ一人もいない状態です。本当に大川総裁が一人ぼっちでこの並みいる悪魔と戦わなくてはならない、そういう状況であったわけなんですね。そしてこの地上を見渡してみても、神の存在を知らない、あるいは信じない、否定する、もう霊的に見ると悪霊悪魔がついている人たちがいっぱいいる。その中で一人神の使徒として死者として戦わなくてはならない、そういう孤独、そして自分自身がまだそんなに力がない状態、その中でこの世の中を戦え、そして自分の使命を全うせよというのですか。そういう思いを神に訴えかけているような言葉がずっと綴られているわけですね。私自身も、あるいは私たち全ての人がそうだと思いますが、この大いなる使命を持った預言者として、あるいは救世主としてこの全人類を救えという、まあ証明ですね、神のおぼし召しが降りた人の辛さ苦しさというのは本当にわからないものでもあります。でもこの言葉を通じて、なんとなくその時の主の、孤独で、惨めで辛い苦しいその心情というものがなんとなく感じることができるものでもありたいなと思うんですね。それをぜひこの歌を通じて感じ取ってみていただければなというふうに思います。神よ、神、今の世に預言者として生きることの、この科学万能の世に預言者として生きることの、ああこの辛さよ、誰にも言えぬこの苦しさよ、ああ一体この世の誰がこの私を理解しよう、ああ一体この世の誰が私の孤独を慰め得よう。神を感じ、精霊と語り合い、悪霊たちと日夜対決している人間が身近に住んでいようなどと、一体誰が知り得ようか、という言葉があるんですね。本当に、神の言葉、精霊たち、天使たちの言葉が望むと同時に、さまざまな悪霊たち、悪魔たちが攻めてきている、そういう時期でもあったわけなんですね。特に悪魔の側からすると、大川総裁がこれから本当に欠場して、もう真理に生きる、神として救世主としてこの地上に光を打ち立てていく、それを決意する前の段階でもあるんです。ですので、もう悪魔としてはその少年を固められるともう手が出せないわけなので、その前に何とか邪魔して潰そうということで総攻撃をかけている時でもあったわけですね。ですので、その苦しさというのは本当にこの全人類、過去の歴史上誰も味わったことのないような苦しみを
主は一人で味わっていたんだろうというふうに思うんですね。しかも科学万能の世の中です。宗教というもの、宗教家というものに対して、うさんくさい目で見られるような時代でもあったわけですね。こういう言葉があります。神よ神、人が私の真の姿を知ったなら、私はこの世的には鬼人であり変人でしかないのです。どうしてこのことを友人に語り得ようか、どうしてこのことを恋人に語り得ようか、どうしてこのことを同僚に語り得ようか。都会に忙しく住む人たちに、故郷の村々に住む心純朴のある人たちに、あの少年が神の召命を受けて預言者になったなどと、どうして信じられようかと、こういう言葉があるわけですね。ああ神よ、私はあの忌まわしい宗教家とやらにならねばならぬのですか。俗を去り欲を去り執着を断って、人々に神の道を説くあの宗教家とやらにならではならぬのですか、という言葉があるんですね。あなたがあのエマニュエル・スウェーデンボルグを証明して神の道を説かせた時には、彼はすでにこうなり名を遂げた晩年の日々を送っておりました、という言葉があります。スウェーデンボルグというヨーロッパの宗教家がおられましたが、この方はもうすでにもう青年、これから青年においてもうこの世の中で一つの名を遂げた、もう成功を遂げた人でもあったわけですね。でもこの大川総裁はこの時点ではまだ何者にもなっていない状態でもあったわけです。この状態で、しかもまだ20代という若き青年でもあるわけですね。この状態で神の道を説かねばならないのですかというこの厳しさを神に訴えておられる、そういう言葉がここに込められているんだと思うんですね。激しい霊肉の戦い、霊と肉の戦いの日々が私に予定された運命なのですか。21世紀の幸福哲学を打ち立てることが私の使命なのですか。しかし神よ、私はそれだけの器ではありません。私はそれだけの愛の器ではありません。こういう言葉が連なっております。私の頼りとするのは、時折私に届けられる聖霊たちの言葉だけです。それも時にはあの巧妙な悪魔たちが聖霊を装って私を迷わそうとするのです。こういう攻撃もあったわけですね。聖霊のように見せかけて、実は悪魔が忍び寄ってきている、そういう攻撃も日々にやってきていたというわけなんですね。神よ、正しき道を私に示したまえ。神よ、真実の道を私の前に開きたまえ。そして願わくは試みから私を救いたまえ。まあ、こういう言葉があります。非常に辛い時でもあった時の切実な言葉が詩となって表されたのがこの預言者であり、それを、メロディーにしたものがこのアルバムに収められている預言者という楽曲でもあると思います。大川隆法総裁は主エルカンターレとして今幸福の科学を立ち上げ、これが日本全国そして全世界に大きな組織として、この地上を浄化し、地獄の悪魔たちと戦う活動、仕事をしているわけです。でも、この原点は、大川総裁が一人で孤独に悪魔と戦い続けていった歴史があるんだということを私たちは忘れてはならないんだろうというふうに思います。その、力が今私たち一人一人に偉大なる幸福を享受している、与えられている原点が主の苦しみにあるんだということを私たちは深く深く学び
続けていきたいものだというふうに思います。その意味でこの詩集の預言者、そして楽曲の預言者という曲をぜひ聴き続けていただいて、その中で私たちもその主のメディア師としてお役に立てたいものだというふうに思います。全国全世界の一人でも多くの方々が主の原点、この辛い思いを持って、そして私たちもまたその、主をお支えできる、主と共に悪と戦う、そういう強い信仰者となって成長していけますよう、主エルカンタレに祈念申し上げたいと思います。ありがとうございました。